1インチポンって。でこれは基本的に自分基準でしょ。どんだけ大きなエネルギーを生み出してどんだけ打つかみたいな。相手がダメージを食らうだけで終了。それを相手を元気にする、相手に癒しを与える、相手が健やかになるみたいな。つまり相手がどうなるかということを考えて、こちらがダメージを与えないということをやれば同じことができるんじゃないかということですね。すごいパンチがやってきた時にポン、演技よくね、ほぼ当ててないからさ。でこれは自分基準で自分がうまくこうエネルギーを出すんだ。でそれを相手がただ受けるだけ。それをやめてこれでもいけるんじゃないかというのを皆さんにやってもらいます。相手基準でこれが1インチなんで空間ギリギリ、そうで触れた瞬間に終わる。向こうが勝手に緊張して向こうが勝手に緊張を放出とするにはどうした方がいいですか。じゃあ出ますよ。これからつくよ。こう。そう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 。いくよ。つけないでよ。こう。ほら可能でしょ。はい。向こうが何を感じるかだけを考えて。違うんだよな。圧力がこう来たってことはこっちが緊張の膨らみが出る。でこれを風船に例えてみると最初はそんなに膨らんでないわずかな緊張が向こうがこうパッとくると止めようと思うからふわっと風船膨らむと。で膨らんだ出口を塞ぐ。でいきなり外すと漏れちゃうからほんのわずかな隙間を作るとふわっときた風船の空気がほんのわずかな隙間からピシュッと出るイメージね。風船を膨らまして、はい、ピシューッと切ってね、ほんのわずか隙間。いいよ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 。オッケーオッケー。それやってみて。今の感触がこうなんですよ。全然違うな。違います。ちょっと構えて打つんじゃないの。向こうの緊張を誘導して自分のやり方を覚えちゃダメ。向こうが何を感じるか。指離したらいい。一回。おお。すごい。自分が打って自分のエネルギーを相手にぶつけて相手がダメージを負うわけじゃないってことだよ。軽く触ったのに向こうが勝手に緊張して向こうが勝手に放出。だから向こうが勝手に息吸って向こうが勝手に吐いて終わり。これが相手基準。相手基準。でもすごいな。すごいやろ。めっちゃすごいですねこれ。これすごいやろ。はい。普通はここからここからここからでここみたい。
というんじゃなくて、あれでしょ。長くやってもできる。短くやれば。